一昔前までは、お客様は美容室専売品というものが非常に値段が高く、なかなか手が出せないという意識が多かったような気がします。ところが、最近の傾向としては、いくら値段が高くても自分の髪質や頭皮に合ったものであれば、十分に購入したいという意識が生まれている層も増えてきているように感じています。もう一つの、お客様のニーズの傾向として、非常に最近では、無添加もしくは、ノンシリコンもしくは、オーガニック製品への関心度が非常に高く、それをサロン専売品と比較されて、購入を検討される方々も増えてきているのが現状だと思います。そういった現状を踏まえて、今後我々サロンとしてはやはりさらに、製品に対しての基礎知識力をまず上げていくことから、スタートしていかなければいけないと思います。お客様はやはり、自分の髪のダメージの状態もしくは、頭皮の状態を事細かく理解し、そして毎日のヘアケアに対して何が必要なのかということを全て、美容師さんに聞きたいと思っているのが、本音で、それに対して成分表示を参考にし、一つ一つのものがどう髪や頭皮に対して安全性や効果効能が高いのか、こういったことを学習していく必要性が、あると思います。その製品を使った結果、パーマデザインもしくはカラーデザインに対して影響が出てくるか出てこないか、すなわち、ヘアカラーの体色の問題であったり、それからパーマのウェーブのダレの問題であったり、こういったものの影響が出るか出ないか、こういったことを洗浄実験やそれから、毛束における実験を行いながらデータ化していく必要性が、あると思います。界面活性剤の種類や、そういったもので、区分けし、毎日毎日、洗浄することによって、ヘアカラーの体色もしくは、パーマのダレもしくは、乾燥性などをまず把握することが大事じゃないかなと思います。でその後、うちのサロンでは一人一人サロンが、ホームケア製品を自宅に持ち帰り、インバスにおいて1ヶ月間継続して使い続けた後にどう自分の髪質が変化していってるのかなどといったような、自分たちが体感することを心がけてやっています。やはり事細かく細分化されたものが必要ではないかと思っています。最近の美容業界の傾向としては集中ケアっていうタイプのものがすごく増えてきていますが、その集中ケア自体も、髪の内部構造に対しての反応性なのか、それとも、保水性を求める CMC 関連のものなのか、それとも、髪の毛の柔軟性を決める、油性感のたっぷり入ったものなのか、特化した製品というものが事細かく細分化して、出てくると嬉しいななんて思います。大きな魅力として2つの点が、言えるんじゃないかと感じています。まず1つは、髪のパーツパーツに対して特化した成分が製品としてラインナップされているっていう点、これを使用することによって我々美容師はお客様に対しデザインケアとしての価値観を非常に高められるということ、それからもう一つはお客様にとってヘアケア製品に対する意識が高いお客様が非常に納得のいく成分配合が高濃度に配合されているというこの2つが、言えるんじゃないかと感じています。インターネットにおける基礎知識もしくは情報などを持たれている方々が非常に多いと思います。こういったお客様が、納得するだけの有効成分とそれらが高濃度に入っていることで、安心とそれから、期待感とこういったものを満足させられる商品アイテムだと感じています。パーマやカラー、
それぞれの薬液を使用することによって起こってくるダメージのメカニズムってちょっと違うと思うんですね。例えば体であれば、保水性がだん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 なくなっていってしまう、まあ、そういったことに対し、スキンケアに配合されている5種類のセラミド、こういったものが有効的に働きかけ、毛髪内部をしっかりと保水性の高い状態に保っていく、まあ、こういったことが可能になると。それからパーマにおけるダメージ、ここに関しては、毛髪のタンパク質、このタンパク質の欠落によって、弾力がなくなっていく、こういったものに関して、コルテックスアタックという製品が有効的に働きかけていくというように、我々がデザインとして提供していくパーマやカラーにそれぞれに合った、製品ラインナップが用意されているということが非常にいいデザインケアを高めていく価値として、用意されているなというふうに実感しています。シャンプーに関しては、2つの要素があると思うんですね。1つはオイルを配合されたシャンプーであるということ。こういった製品というのは頭皮に対して有効的に働きかける商品であると思います。もう1つは洗浄成分として用意されている界面活性剤が非常に髪に対する弊害だけではなく頭皮に対する弊害も考慮された界面活性剤であるということ、これらの2点がシャンプー剤に対しては非常に特化されているなというふうに感じています。それからデイリーケアとして用意されているトリートメント、ここもやはりお客様の関心度が少し高まってきているノンシリコンタイプでできています。まあ、毛髪にとって必要な柔軟性を高めるために、オイルというものが最近では使用されていますが、こういったオイル成分をふんだんに使い、ツヤとそれから、手触り感、こういったものをうまく表現された商品じゃないかなというふうに感じています。メーカー様からいただくパンフレットだけに頼らず、我々がお客様とお話ができる一種カウンセリングツールみたいなものの必要性っていうものが、実はお客様に対する納得というものをいただける最大のツールとして活用できるんじゃないかとうちは思っています。お客様は自分の頭皮の状態や髪のダメージがどういうふうになっているのかということがまずお分かりにならないと思います。まあ、そういう意味ではダメージのメカニズムに沿った電検写真をメーカー様からお借りしてグラフにしていったり、そういう努力をやりながらスキャルプに対してはこういう商品、それからパーマスタイルに対してはこういう商品、そしてカラースタイルに対してはこういう商品などといったお客様が目で見て分かるカウンセリングツールを用意しております。まあ、それをやることによって、一種のお客様への正しいヘアケアの教育、こういったものが行えるんじゃないかと思っています。